よ。東のやつが面倒をかけた。どっかで覗き見でもしてた？まあドローンでな。その手があったな。松金の親父をやられて、組のもんはみんな糸の切れたタコみてえになってた。それが少しは頭冷やせたようだ。お前のおかげでな。ありがとうよ。なんだよ気持ち悪い。素直じゃねえな。ま、一応礼は言ったぜ。ああ。僕は木戸と話したいです。木戸を弁護側の証人で呼べればいいなって。あいつの弱みは握ってるしな。ええ、沙織さんのセクハラビデオですね。あれさえちらつかせれば木戸も僕らを門前払いできません。八神さん、創薬センター行きますか？わかった、行こう。タクシーで行きますよね、創薬センター。よ、どちらまで行かれますか？それでは出発いたします。やっぱり平気だったでしょ。ん？何が？アポなしでも軌道は合うって。あのセクハラビデオは強烈でしたもん。沙織さんのお手柄だな。どうも。お忙しいところお邪魔しています。座んなよ。あの、単刀直入に言います。木戸さんには今度の裁判で弁護側の証人になっていただきたいんです。無理ですよ。これでもですか？ずっと私を誘ってくれてたろ。ん？取材も終わったし、本格的に可愛がってあげるよ、メス猫ちゃん。好きにすればいい。え、いいんですか？私が何証言したって一ノ瀬たちに勝てはしない。相手はアドデックナインの利権に絡む全ての人間、それに薬で救われる患者やその家族だよ。勝てるわけがない。そんな状況だからこそ、せめて裁判ではあなたの証言が必要なんです。私にそんな義理はない。ビデオはばらまきたきゃばらまけ。ばらまかれたらどうなるか分かってるんですよね。笑い者になってクビになるだろうな。私は破滅だ。だが一ノ瀬たちを敵に回すのはもっとごめんだ。まだ死にたくないんでね。一ノ瀬とは何か話したか？シャルルで黒岩に連れ出された後、彼らについては何も言えない。もう私に構わないでくれ。どうすれば協力してくれる？あんたはアドデックナインの一味だ。
でも殺し自体はやってない。情状酌量の余地もある。無理だって。どう言われようが私は死ぬのが一番怖いんだ。取り付く島もなし。そんなに一ノ瀬たちが怖いか。怖いですよ。ビデオで笑い者になるのと殺されるのと、あなたならどっちを選びますか。あんたを殺させはしない。俺たちが守る。どうせ裁判には勝てないんですよ。私が何を言ったって。なのに証言なんてしたら、あとはもうずっと彼らの仕返しに怯える人生だ。殺されるまでね。ダメだな。これじゃ話にならないよ。私は負ける側にはつきません。勝てない時は戦わない。そうやって生きてきたんだ。つまり俺たちに勝ち目はないって。なら勝つための証拠が一つでもあるんですか。いや、正確にはあったけど一ノ瀬さんに握りつぶされたんですよね。あんたたちだって嫌ってほど力の差を感じてるはずだ。彼らを敵に回して勝てるわけないんだよ。なるほど。分かりやすいな。あんたがどっちについたかで戦う前に勝ち負けが知れる。つまり俺らにはまだ材料が足りないってことだよね。肝に銘じておくよ。まだですよ八神さん。こいつは僕らを舐めてるんです。例のビデオをばらまくって本気で言えば絶対に証言を。やるだけ無駄だよ。まずやってみましょうよ。裁判諦めるんですか。諦めてねえよ。じゃあやりましょうよ。ビデオがダメならもうどんな手を使ってでも。無茶言うな。無茶。今更カッコつけてどうするんですか。逃げるんですか。星野、逃げねえってのはそういうことじゃねえだろ。僕は勝てるように意見しただけです。今度は仲間割れですか。うるさい。勝つ見込みができたらまた来る。もしそうなったら喜んで協力しますよ。期待はしてませんがね。